続いては岡山県岡山市市からやってまいりました踊り連おひさまの皆さんのステージとなります。踊り連おひさまの皆さんは演舞曲マイシルベ2017、こちらを演舞してくださいます。こんにちは、踊り連おひさまと申します。今回の作品テーマは鶴。大きく翼を広げ羽ばたき、風に乗り、海を越え山を越え、雲を抜けて明日に見る夢を、希望を持ち空を舞い、共に寄り添い優しさに願いを込め、交わしゆく心輝く瞳の奥に定めた希望の舞に全てを込め、舞しるべを誠実に一生懸命踊ります。それでは踊り連おひさまの皆さんで舞しるべ2017です。ご紹介ありがとうございます。会場にお集まりの皆さん、こんにちは。こんにちは。ありがとうございます。岡山県から参りました踊り連おひさまと申します。本年は神戸アライブ10周年おめでとうございます。おめでとうございます。記念すべきこの年に神戸の街で踊らせていただけること感謝しております。心を込めて踊らせていただきます。それでは参ります。千代や空飛ぶ鶴の打ち群れて、庭に降りる宿の行く末、今ここに舞い降りるのは明日への希望、舞いしるべ2017、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。いくよー。はいよー。踊り連のおひさま、舞いしるべ。
りの皆目覚め、波乗り船の音のよきかな。はい、ありがとうございました。続いて踊っていただきましたのは踊り連お日様の皆さんでした。ありがとうございました。